皆さんこんにちは。今日はだいぶいい天気になりまして、あの辺に豊島のいい女が来てますんでよろしくお願いします。焼きそば一生懸命焼いてもらってますから、それから送りの方にもね、だいたい豊島なんですけどね、来てますんでよろしくお願いします。また急遽で、出動命令がありまして、出動命令、私が出動しましょうと、はい、参加しています。フグ屋さんですか。そうです、そうです。いや今日は露天商ですね。いや、今年も頑張ります。よろしくお願いいたします。今年は何されるんですか。今年は芋煮です。芋煮ですか、はい、去年と同じです。はいはいはい、よろしくお願いいたします。すでにいただいてもらってますが、食べ物飲み物すべてこちらにあります。全部無料です。焼きそば、芋煮、イカ焼き、唐揚げ、それから子供さんにはアイスクリームということで、十分な量があるかどうか分かんないんですけども、あれだけやっていただきたいと思います。それからですね、13時から、ヘリコプターの遊覧飛行が、を予定しています。一応1時に、到着する予定なんですが、6人乗りのちょっと大きめのが来ますので、乗ってみたい方はこれだけはですね有料になってしまうんですけれども、私の方で搭乗券を発売しております。4000。機体は何ていう機体ですか。これは忍者、ね、忍者という機体、はいはいはい、結構あこのクラブにも確かいますね。そういえば、真っ赤なやつ、松田さんという方が撮られてますね。はいはいはい、そうですか。どれぐらいウルトラライト飛んでみます。経歴としては20年ちょっと。あー、もう大ベテランですね。いえいえ、はい、ということは最初はどこら辺の機体から始められたんですか。最初はきっかけはパラグライダーから始まりまして、はいはいはい、でその後にトライクという、はい、体重移動する体重移動型の、はいはい、ウルトラですね、はい、でその後に今度スカイダイビング少しやりまして、はい、で今度は体重移動ってなくて、この座面操縦型っていう、はい、今チャレンジしてますね。いろいろもうやられて、ずっとやられて、それでまたこれということですね。ですね、はいはいはい、なかなかやめられないですね。やっぱり飛ぶの面白いですか。面白いですよ。そうですか。座面ってのはどうですか。